何あれ何あれ何あれ、人間が雲にされてんの。そしてくっせえ刺激臭すげえ。でかっでっかっでかいわ。何適当言ってんだよ。ええから話しかけんなよ。嫌いなんだよ。てか何さ、これは見てみろ、時計だ。わかるか？この長い針が一周した時、お前も雲の仲間入りだ。わかってんだよ。何してんだお前。いやだからそれが嫌なんだわ。それがなんでわかんないのお前さ。ち、毒を追加されて早く雲になりたいようだな。やだやだ、あんな風になりたくない。ちょっとでいいから。この段階で抜けるの？毛の抜け始め。腰抜けだ。雷の呼吸一の型。不徳炭。雷の呼吸一の型。刀の打ち方を知ってるか？知らんよ。ずっと叩くの？泣くよ俺。誰よりも強靭な刃になれ。夢を見るんだ。